日本銀行の高田一審議委員は昨日アメリカの関税政策の影響を台風に例えてこう表現しました。公共交通機関における、なんていうか計画運休のようにですね、いわば相互関税台風が到来するんだと、足元はあくまでもその利上げの一端の休止局面であって、今後の利上げについては、企業の設備投資や賃上げが底堅いため、少し前に進んだと思うと話す一方、具体的な時期には触れませんでした。日銀は今年1月に政策金利を 0.5% 程度に引き上げた後、3回連続で利上げを見送っています。